ハリケンクラスに一人はいそうなデブチャンネル。はい、どうも、はじめまして、アリケンと申します。今日から YouTube で生配信をやっていきます。誰か話そう、弾き語りができる人。はい、こんばんは。こんばんは。弾き語りすごい下手くそなんですけど、いいですか？大丈夫ですよ。何でもいいですか？何でもどうぞ。じゃあどうしよっかな。何が好きとかあります？ヨルシカ。ヨルシカ、わかりました。ヨルシカでいきたいと思います。はい、いきます。朝か昼か、そうじゃない俺は愛せない。夜しか愛せない、暗い星がキラキラ。いつもみんな寝てる、夜しか愛せない。朝と昼はみんな起きてる、そんなの嫌だ。夜しか愛せない、夜しか愛せない、昼じゃない朝じゃない、そう夜しか。アナプオプツエプワプラプツエバプオプツエプオプラプツエプン。ありがとうございます。どうでした？ミュージシャン目指してるんですけど。もしもし、いいですよ、もう。あ、これ今、歌の途中とかじゃないです。今もう、はい。もちもちペロペロが喋ってます。気絶しちゃった。ごめん。夜しかわかんないわ。全然。誰かチャットしよう。依存先がない。依存してください。絶対に裏切ることはありません。どうぞ、依存してください。もしもし、こんばんは。もしもし、聞こえます？僕の声。もしもし、もっと声って大きくできないですかね。何してるんですか今。いや別に何もしてなかったです。なんかすごい女性っぽい名前してて、男の人とは思いませんでした。年とか聞いてもいいですか？最初だからまだダメですか？よく電話するんですか？あ、僕はそうですね、声友はもう毎日やってます。すごいですね。ありがとうございます。あんまりやられないんですか？正直一回だけ女性に電話しようって電話したことはあるけど。電話しようって言われたんですか？え、いや、こっちから電話したい。ああ、電話したいって言って電話したのが一回だけ。あ、それは知り合いみたいな感じですか？いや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 、声友の中でずっとチャットでやり取りしてて、はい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 、で話してみたいなと思って。はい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 。もしかしていい感じなんですか？いやいや、もうとっくに終わってて。あ、終わっちゃったんですか？とっくに終わってて。はい、もう1年以上も前だ。あ、もう1年以上。じゃあ1年間は声ともしてなかったんですか、ずっと？いや、声ともやってるけど電話っていうのは基本やらない派で。あ、チャット派なんですね。そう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 。はいはいはい。今までかかってきたことは何十回ってあるんだけど、はいはいはい、一回も出たことがなくて。あ、電話に。なんでなんですかそれは。で今出たのは、はい、なんかかかってきた相手の、はい、キャラクターとかがちょっと可愛かったんで。あ、名前のところの。そうですそうです。はいはいはい。それでなんとなく出てもいいかなっていうところ。はい、ありがとうございます。でもあれなんですね、モテモテなんですね、電話がいっぱいかかってくるなんて。でもお話やっぱうまいんで、ちょっと何歳ぐらいかすごい気になるんですけど。それはまたにしましょう。じゃあまた、じゃあ今度また。はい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 。いつぐらい？いや、若いんじゃないですか。でも結構声からして二十歳後半とかじゃないですか。私が今こうして聞かれてるけど、はい、じゃあ今おいくつなんですか？ちなみに。僕ですか？30代ですか？あ、僕20代です。ああ、そうなんだよね。で、私20代に聞こえます？はい、結構僕の知り合いとかはいますよ。結構。あ、本当ですか？はい。電話をかけれる相手は、はい、男性女性関係ないんですか？あ、はい、僕は関係ないです。ああ、オープンなんですね、そこは。そうですね、なんか人と喋るのが好きで。大型かなんかですか？はい、僕、なんでわかるんですか？いや、
いやそれぐらい読めますよ。すごい。それぐらい読めますよ。洞察力はまあまあ自信があるわけじゃないんですけど。はい。すごいな。じゃああれですね、穏やかな方なんですね。いやそうなんですかね。ありがとうございます。嬉しいです。こういう友の電話に慣れてくるとやっぱり電話の方が良くなってくるもんですか。まあそうですね、やっぱ電話の方が相手のことを知れるというか面白い話聞いたりできるんで。一番早口です。はい。この電話等を介して、はい、インスタであり、まあ、ディスコとかあと LINE とかカカオとかあると思うんですが、はいはいはい、そういうのが交換とかってよくあったりするんですか。まあそうですね、結構女の方でこのスケベなことを要求してくる人は結構交換したりっていうのは要求されますね。そこちょっと興味があるんですけど、はい、女性の方からこの下心でアピールしてくるってあるんですか。あ、結構多いですよ。こういう友は。それは見たいとかそんな感じの話ですか。そうですね、ビデオ通話とか写真とか住んでるところとかみたいな。面白いな。今こうやってツーショットで電話させてもらってるんで、はい、買ってもらったんで、はいはいはい、あれですけど、はい、私がその1年ぐらい前 の, その女性と話したっていう内容が、はい、エッチな話なんですよ。エッチな電話で、まあ、自分が行かせてもらってみたいな感じで。アウト。クソジジイ、何やっとんねんネットで。途中までかわいそうかなって思ってたのに、お前エロい話しだしたらめちゃめちゃ乗ってきたぞ。なんかかわいそうな人かなって思って喋るお話だけ聞いてあげようと思ったのに、クソジジイが。やっと引き出したわ。誰か話そう。甘えん坊の女の子おいで。はい、こんばんは。甘えに来たよ。甘えていいな。あれ、声が聞こえない。もしもーし。ねえ、もしもーし。甘えさせてにゃん。お前そんなもんでお前できるのお前。誰が来てもよしよしってしろよお前。俺だったらムツゴロウさんぐらいやるぞ。よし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 。お前らのロボットになるから、お前らがコメントした文字だけでじゃあ喋るわ。もうそれでいこう。もう出た瞬間お前らのコメント見るな。じゃあもう頼む、出てくれ。誰でもいいんだ。来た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 。もずくラーメン美味しいよ。もずくラーメン。何歳？16。 Hey yo。 Hey yo。 僕の話聞いて。いや、ずっと聞いてます。ポピピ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 ピ。怖い怖い怖い。俺のことをどう思う？もう思いません。やばいやつだな。アリケンさんって知ってる？いや、知らん。僕の声かっこいいですか？特殊ですね。月が綺麗ですね。ちょっと曇ってて見えません。俺の趣味、俺の顔を鏡で眺めることかな。ナルシでした。普通に好きです。付き合ってください。言う人多分間違ってると思うんで、我右してお帰りください。戦う？怠慢ですか？俺のこと嫌い？しいっていうのはちょっとよくわからん人ですね。ツンデレなところも好きだぜ。ちょっと本当に怖い。ピロロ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 。あのさ、なんかさ、一人でさ、ちょっと笑っていてからさ、ピロロロロとか言うのやめてくれ。そろそろ惚れたっしょ。いや、惚れる気配全くないんです。すいません。すいません、なんか変なことばっか言ってごめんなさい。すいません、今、はい、YouTube で配信してて、 YouTube のコメント欄を見て会話ができるかっていう検証をしてまして。はい、できてましたよね。そうですね。できてませんでした？なんかちょっと怖かったけど、まあ、通話は続いてたんで。すみません、なんか話してた。なんか8分もずっと突っ込んでもらえて、もうめっちゃ嬉しかったっすわ。めっちゃいい子や。日本の未来は安泰やな。もう嫌になっちゃったよ。もう今自分のことキモって思っちゃった。お疲れ様でした。そうじゃ。またな。
ごめんね、さっきの子。